あれずっと止まったままです。お疲れ様です。お疲れ様です。ワゴンある、ワゴンある、これ一生一生ワゴン R 乗るために、はい、今何せなあかんですか。ライトこの間変えました。ライトね、この前変えたでしょ、めっちゃ明るいですよ。ビカーって光ってめっちゃ。光ってますかってコメントあったけど、全然合ってますよ。でトメちゃんが言うにはね、うん、SR のやつは、はい、そのついとった玉の側がありましたよね、はい、あのアルミかなんかの、うん、あれがなんか外さなあかんやつがあるかもしれんとかなんか言うとったんですよ。え、そうなんですか。俺らそのままつけた、ね、そのままつけましたね。あれでも全然普通にビカー光ってますよ。ついとった玉が何もついてへんかったから、もしかしたら外さなあかんかったかなと思って。ついとった玉一回見ましょうか。ついとった玉普通でしたよ。ついとった玉普通でした。ついとった玉囲いが何もなかったでしょ。だからあのガラス面が触れる状態だったでしょ。あれの周りになんか金属の筒がついてますやんか。前のやつはついてないですね、うん、で交換したやつが多分ねこの辺になんか側がついとったんですよ。なんかついてました、うん、あれついとったら、いやでそれでこれで工事というか上に向いてへんかったらええんかもしれん。大丈夫ね、まあ、説明書見たら一番わかんないけど、説明書ないですよね。もうないし。でも、ライト今つけた感じですけど、眩しいですか？一応せやけど、レンズカットはこう、斜めに入ってますね。どういうこと？レンズカットって。この、ここはちょっと、右上がりで上がってますね、はい。なってますね。ね。これ今、ハイビームですよ。今、ハイビームですか？ハイビームにしましょうか。あ、合ってるんちゃいます？今ローですか？今、はい、ああはいはい、はい、まあ夜上向いてへんかったら大丈夫やろうけどね。大丈夫ですか、うん、かっこいいでしょ。ピカですということで、はいはい、今回は、はい、あのワゴンのワゴンのこのワイパーを買いたいと思います。ワイパーね、ワイパーのゴムだけ買います。ゴムだけ。ちょでもこれ見て、うん、サビサビやねん、ここ。そこね。えぐないこれ。ええ感じにもう。これな、5年ぐらい前、塗ってん、染め球で。あー、塗ってましたね。塗ってましたね、染め球で塗った跡がここに残ってるやろ。あの、電車沿いのところでね。電車沿いのところで。塗ってましたね。塗って、はいはい。あ、ここも塗ってん。そこも塗ってましたね。ここも塗って、染め球で。ほ、うん、ここのグリルも塗ってん。そこ自分よう、あれ覚えてるけど、うんうん、マスキング何もせんとはみ出た分、こう拭いてましたよね。天才やろ。ほんまに。ここもでも黒色に戻したいね。そこね。ここ戻したいやんか。な、同じスプレーでいきますね。ほんならもうこれスプレー黒色買って、また、うん、そこもね、次回ここネキ塗りましょうか。ネキね。ね、はい、はい。はい。ということで今回このワイパーを、ゴムを交換したいと思います。なんでこっちかっていうと、こっちは前変えたんですよ。これ外れてますよ。何、どういうこと？これダメですよ、これ。どういうこと？即交換ですよ。どこが外れてる？入ってないです。あ、入ってないな。はい。じゃあこれを交換したいと思います。はい、じゃあこれ、うん、どうやって外すんですか？これここがピーピーって引っ張ったで、これ付け方が間違ってますよ。これ付け方間違ってるんですか、うん、こっちをほんまは、はい、こっちをこっちにせないとダメです。あ、そうなんですか、うん、その向きですけど、動かしてるうちに抜ける可能性あるでしょ。あ、そうや。ほなこれあれですね、前付けた方が間違っとったんです、ですね。これ僕初めて変えるんですよ。こっち側は、こっち側は前ジャパンで変えてるけど、これの向きが違ったとか。そうなん、うん前あんなあれ色塗った時に付け間違えた。ああ、かもしれないですね。ということで今回は だいぶ反対向きついてましたね。ガラコのワイパー。あ、やつじゃないですか。ナンバー8。ナンバー8。6じゃなくてすいません。475mm。でも6ミリですよね。うわあ。うわあ、6やわ。はい、ということでこれに付け替えたいと思います。はい、こっちの運転席側だけワイパー切っとっても動かしとっても、うん、もう水切りが悪かったから。ああ、はい。そう。じゃあこれを変えたいと思います。はい。結局こっち側が、これが根っこですか、下ですか、うん、はい、こうなるんですか。そうです。今度は下から入れるんですか。そうですね。はい、わかりました。じゃあ、はい、こっちから移してください。はい、じゃあこう通すんですね。そうですね。はい、じゃあ、はい、あ、その白い止めを外してからこれでしょ、うん、知ってたよ。今藤川さん試してみて言うてくれるかなと白い止め坊さんですね
し、じゃあこれをここにはめていきます。はい、見えます、映ってます、ここ大丈夫です、ここにそこね、これを入れていきます。もう梅雨やから、うん、もう雨対策としてね、ワイパーは必需品やろ。必需品です、ね、必需品です。あ、ちゃんと入ります。はい、よし、ここにも入れて、そう、抜け取ったとこだいぶ仕事してませんでしたね。そう、サボってましたね。ほんまやわ、もっと早く気付いたらよかった。あの、もう切れも悪かったし、よし、ここを入れて、あとここをパチンって押し込むんですね。そうですね、よし、はい、オッケー、入りました。それでもう抜けないでしょ、そっち向きやったら。簡単ですね。いや、反対やったらこう抜けていく可能性があるから。なるほどなるほど、バイバイジューってしとったらそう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 、はいにしたらね。なるほど。あ、いい感じです。はい、はい、今回は梅雨対策としてね、ワイパーを変えました。はい、ワイパーゴム、ワイパーってやっぱここなんかキュッて立てるやつつけた方がいいね。昔ありましたね。なんかほら、あの雪国ってやったらほら、これワイパー立てるやつ、うん、でもほら、ワイパー立てるんじゃなくて、ここなんかカチッてやったらワイパースタンドね、ありましたね。あれつけたら結構ラグジュアリーじゃない？あの、昔流行ってましたね。なあれで、あれでしょ、雨の日、あの倒れるようにつけたらダメなんですよ、あれ。あ、動かしたら、あれがカチッと倒れて、そうそうそう、ですか、そのね、調整具合が失敗したらね、うん、スタンドが立ったままガガガガっていくんですよ。そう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 、まあでもこれワイパーってやっぱり一緒に変えた方がええねんな。まあまあね、まあでもこれはまだ OK です。はい、はい、ということでワイパーの交換、片っぽだけなんですね。片っぽ、これ前、これちょっと前にジャパンで買ってん。ああ、はいはい、これはジャパンで買ってん。そうそう、はい、はい、ワゴン R のワイパー交換をしました。はい、やっぱりでもワゴン R もっとこう大事にしてあげたいですね。ですね。今何をするべきですか、やっぱりタイヤ交換じゃない。いや、室内片付けでしょ。そっちが先。でもね、タイヤ交換はこれまだスタッドレス履いてるんですよ。来年の冬に備えて。これでもスタッドレスまだ履けるよな、これな。まだいけます。まだひび割れもじゃないんじゃないですか。まだ綺麗やろ、うん、乗り方がうまいから。そうなんですか。乗り方うまいから全然タイヤに優しい運転するから。しかもこれアイスナビやで、グッドイヤーの。グッドイヤーってなかなか入れへんやろ、みんな。グッドイヤー最近、そうですね、なかなか見ん、あんまり見ないですね。かっこいいやろ、グッドイヤーね。そうそう、これ笹山行った時、うん、雪ブワー降っとってん、はいはい、ほんでほんまに止まるんかなと思って、うんうん、ブーンって行ってブレーキガーン踏んでやんか、止まった。やりますよね、それ。大概スタッドレス履いたらやりますよね。止まるかなと思って、うんうん、でもアイスガードって書いてるけど、うん、アイスナビって書いてるけど、氷の上も止まるのかな、うん、それ止まるんじゃないの、止まるんかな、うん、っていうことでやってみないとダメです ね。これやっぱり捨てるときはこれが金属ですもんね。金属ですね。これは可燃ゴミでいいんですか。ですね。それオートバックス行ったら、あの入り口にここ捨ててくださいっていうとこありますか。 あんの、あります、あります。オートバックス捨てよ、うん、オートバで買ったもん。そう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 、あれさっきツイキャスで言うとったな、ええ、あのセブンイレブンはセブンイレ、あ、そうなんですか。なセブン関西オートバックスのことオートバイ言うもんな。オートバイ行きますね。オートバイ言うもんな。これ負けていいの。あ、いいです。もうちょっとここに捨ててくださいって言って再利用するんちゃうの。もしかして。いやいやいや、この金具とか。そう、金具とかね。ね、じゃあこれほんなこのままセブンイレブンで捨てたいと思います。はい、いや、じゃあオートバックス、オートバックスね、捨てたいと思います。はい、今日はありがとうございました。はい、また続きます。それで、ま、続きやる。それなんかでかいです、ね、これはスーパーグレード用のワイパーです。あ、はいはい、これもちょっと買いたいんですよ。はい、これも、ね、僕のスーパーグレードなんですけど、ええ、これ納車されてまだまあないんですけどですね。ワイパーの切れが運転席の前が悪くて、はい、このワイパーも交換したいと思います。スーパーグレードってゴムの長さ一緒なんでしょうかね。そうなんあるんですか、うん、クオンはね、はい、どこやったかな、助手席側が長かったやったかな、短かったやったかな、なんかね、3本のうち1本だけ違うんですよ、クオンは。マジこれ一応、うん、あのなんか会社がパーマンかどっかで大量に買ってました。まあスパグレ用でこうたるから間違いないやろね。スパグレ用で買ってるから間違いないと思いますよ。まあ一緒ですね、はい、これもまあ一緒っちゃ一緒。あ、ここだけ短い。やっぱり短い。ここだけ短いです、ね、やっぱり短い。あとの2本は一緒ですね。覚えとこう、はい、ここと運転席と真ん中は同じワイパーです。はい、ほんで一番端っこは短いね。もう全然短い。5センチほど短いね。そうです、指3本指4本分ぐらい指4本分ぐらい短いです。覚えとこう、はい、ということで今回これの、そしたら運転席用の、運転席の前のワイパー、はい、これを交換したいと思います。はい、今回ね、会社が買ってくれたのは、うん、ゴムだけじゃなくてこれネッキから、ああ、ついてるやつを、上等なやつやね。
結構なかなかね、ですね、普通ゴムだけでしょ。ゴムだけでしょ。ゴムが安いですもんね。ネキから買ってくれてます。ということで、これを取り外します。はい、これ外すときは、これ見えます？この裏から。これ。ここですね。はい、ここのチョボを押してもらいます。はい、カチッと、ね、はい。カチッと押して、スライドです。はい、これで取れます、はい。簡単でしょ？ですね。です。じゃあ、これをワイパー交換します。これ気ぃつけながらの、これ倒れてしまってバーンっていくでしょ。あとほんなワイパーつける前に、はい、あの、この白いやつ外してくださいね。それね。これ外さんとガラスに傷がいきます。はい。はい。これを外して、じゃあこれも逆ですね。そうですね。はい。逆のやり方で。わかってない。こうやって。うん、そんなに。カチッと、はい。はい、入りました。カチッといきましたね。はい。これでワイパーの交換が終了です。簡単でしたね。簡単でした。ですね。あれですね、純正のワイパーのネギと同じデザインですね、これ。あ、ほんまですね。1,2,3,4個穴開いて、これも4個穴開いて。ほんまやね。ね、同じ。これ純正なんかな、ひょっとして。いや、そうなんか作り的には純正ですね。ね。でも、不装じゃなくて、フェスコって書いてある。フェスコ。似てる。フェスコやけど、でもあれです。はい。純正と全く同じ。はい、一緒ですね。はい。形です、はい。いいですね、やっぱり。なんか、どうせだ、こっちも変えたいな。こっちはまあ、よう切れるから、まあいいか。そうそうそう。これだけね、ちょっと切れが悪かってね、はい、こうワイパーしたら、うん、シューって線いくんですよ。切れない部分あるでしょ。最初、葉っぱが詰まってんのかなと思って何回も見とってんけど、やっぱりね、ちょっとワイパーのゴムがダメやったみたいです。書き残しっていうか、吹き残しというか。吹き残し。どの辺やったの？パッと見はね。まあ、多分見てもわからんでしょ。わからんな。うん、石感出るんかなっちゅうぐらいでしょ。うん、石か葉っぱかと思っとってんけど、うん、やっぱなんぼここ吹いてもあかんから、はい、今回会社から一本もらって買いました、はい、ありがとうございます、はい、これもオートバックスで捨てれるの？それもいけるでしょ、まうん、じゃあこれもオートバで捨てますよっしゃえ、なんで決めたんですか今欲しい？いや、いらないです、はい、これワゴンあるもん、これネキから買ったらよかったんじゃん。高いですよ。根元から売ってんの？ああ、そこ、あれもまあ純正部品やったらね。純正で買わなあかんねんな。うん。まあまあ、色塗りゃそのことやもんね。じゃあ、これもほんだら、オートバックスで。はい。はい。入り口のところで。はい。はい。再利用されるのかな。どうでしょう。これも捨てたいと思います。はい。はい。じゃあ、今日はワゴワークスーパーグレートワイパー交換しました。ですね。ありがとうございました。はい。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。はい。お疲れ様です。ワイパー交換。ピンって立ってるやっぱ立ててる方がええんじゃん。止めとくときにね、うん、立てとったらそれ痛みが少ないですわね。なあ、うん、これから立てとこ。大事にしてるな感が出ますね。今更やけど。でもこのワゴンある結構大事にしてんねんで。ですよね。ほんまに、うん、みんな知らんと思うけど、意外と大事にしてます。今度このフォグランプを純正の普通の玉に変えたいなと思ってね。はい。イエローにしようかな、イエローホーム。結構前からそれ言ってますね。やっぱりあれやね、こんなんかな、純正クオリティが好きなんですよ。ああ。純正ですよね。ちゃんで言うと、うん、ザ純正。あ、はいはい。今度だからザ純正にしたいから、このグリルも、はい、このダブルR用のグリルに変えたいな。はい。もうこの車でもうカスタムしてるのはホーンだけですね。ヤンキー入れてます。いやいや、あれでしょ。何でしたっけ、ポーっていう音。ポーって言うやつ。ポーって音ですね。この音、意外とね、いいでしょ。なんかさ、車いじらんのに本書いてるんですかみたいな。これ、ええやろ。かわいらしい。これは気に入ってます。はい。はい。じゃあ、今日は僕も洗車して出発します。了解です。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。はい。ワゴンある。はい。